お帰りなさいませ、主様。私からのプレゼントです。明日はこちらをご用意してお待ちしてますね。主様、私などのためにこのような素晴らしい会を開いてくださりありがとうございます。主様のおそばで従者としてお仕えする、それだけで幸せだというのに、私は果報者でございますね。このケーキも主様がお作りに。包丁で怪我をしませんでしたか？火を扱う際に火傷などは。ご無事で安心いたしました。ではせっかくですし、ケーキをいただきましょうか。主様はお座りになってください。私が準備いたします。たとえ私の誕生日であろうと、主様のお世話をすることは誰にもお譲りできませんから。では主様、お口を開けてくださいませ。はい。